普段、私たちが当たり前のように使っている日本語は、英語話者にとって習得が極めて困難な言語の一つとされています。難しいと言われている点を挙げると、主語が略される、日常会話に必要な語彙数が多い、さらさら、そよそよなどのオノマトペが多い、方言が多い、皇居、故郷、国境を区別するための伸ばす音や小さい「つ」が難しい、などなど。日本人でも、日本語って難しいなぁと思ったりしますもんね。語学として一から学ぼうとすると、とても苦労しそうです。さて、皆さんはそんな日本語のルーツについて考えたことはありますか？実は、日本語は世界のどの言葉とも似ていない、系統関係が不明な、孤立した言語だとされているのです。今回は、日本語のルーツについて、いろいろな説をご紹介したいと思います。江戸時代から新井白石や本居宣長によって日本語の起源の研究、議論は行われていました。それよりも前から研究はされていたようですが、意識的に分析していこうとしたのは本居宣長らの国学派でした。現代にかけて多くの言語学者は日本語の起源としてアルタイ語、朝鮮語、ドラビタ語族、タミル語、オーストロネシア語などを挙げ、様々な学説を発表してきました。語族は、主に文法が似ていること、日常的な言葉が似ていること、発音が似ていることという点から判断されます。中には、日本語は日本列島で生まれたと考え、縄文語が由来であると主張する人もいます。しかし、どれも決定的なものはなく、未だに日本語の謎は解けていないのです。解明されていないがゆえに、批判的に見られている説もありますが、具体的にどんな議論がなされているのか、一つ一つ見ていきましょう。アルタイ語族には、中央アジアの言語を含むチュルク語族、モンゴル語族、シベリア東部や満州などで話されるツングース語族が含まれています。そして、日本語や朝鮮語がこれに含まれるという説があるのです。日本語がアルタイ語族とされた理由は、母音調和という音声的な特徴、膠着語であること、語順にありました。母音調和とは、その言語の中で使われる母音にグループがあり、ある単語の語幹につく接字の母音が、語幹の母音と同一グループの母音から選択されるというものです。これは口外の変化を少なくして、発音の労力を軽減するための一種の発音の癖であると考えられています。例えば、母音に注目しながら聞いてほしいのですが、固有語と考えられている身体の部位を指す言葉、頭、耳、頬、体、腹、肘、乳、尻。これらの言葉は同じ母音が続いていますよね。奈良時代、およびそれ以前に使用されていた上代日本語では母音が5つではなく8つあったとも言われていますし、これらの言葉は古代日本語の母音調和の痕跡ではないかとされているのです。また、膠着語とは、戦術のチュルク語族、モンゴル語族、ツングース語族、そして日本語や朝鮮語、タミル語などの言語のことを指します。私はリンゴを食べますの和やおという助詞のように、単語に接頭辞や接尾辞をつけて意味が変わる言語のことです。トルコ語なども膠着語の一つです。さらに語順も SOV 型であることから、日本語はアルタイ語族ではないかと言われているのです。しかし、SOV 型は世界の言語の約 45% を占めるため、根拠としては弱いという指摘もされています。古代日本語に母音調和が見られたかどうかも、可能性があるだけで証明はされていません。日本語とアルタイ語族の研究は、ツングース語族や満州語族の話者が少なくなっていることから、科学的な証明も難しく、基本語彙にも共通点を見出すことができていないなど、学術的には否定されつつあるようです。そもそも、アルタイ語族という分類自体がないという論調にもなってきているのだとか。アルタイ系といえば、
日本人と関係があると言われているトゥルク系民族のキルギズ人やシベリアのブリヤート人とも関係してくるお話なので、何かつながりがあったら面白いのにな、なんて個人的には思ってしまいますけどね。また、日本語はドラビタ語族に属するタミル語の系統であるという主張もあります。タミル語は南インドで話されている言葉です。日本語と似ている点を挙げると、語順が似ている、基本母音が似ている、共通語彙が多いというところにあるようです。また、タミル語も膠着語の一つとされています。特に、共通語彙の多さには驚きを隠せません。例を挙げると、神、祀る、払うなどの宗教的な言葉から、米、餅、苗、畑、田んぼなど農耕に関する言葉、哀れ、好きなどの感情表現に至るまで対応語が見られるというのです。その数はなんと500にも上ると言います。南インドから日本にやってきて、タミル語と日本語が似ているのでびっくりしたという人もいるそうです。仮に同系統の言葉だったとして、南インドの言葉がどうやって日本列島まで伝わったのか、と思ってしまいますが、朝鮮語にもタミル語と対応した言葉が見られることから、朝鮮半島から入ってきた可能性もあるようです。危機などに出てくる古代日本語もタミル語で読めてしまうと話題になっていたようですが、歴史性を考えずに単語比較を行っているなどの指摘によって、学会からは批判されているようです。とはいえ、こんなに言葉が一致しているというのも不思議ですよね。オーストロネシア語族は台湾から東南アジア、太平洋の島々、マダガスカルに広がる語族です。文法的には日本語との類似性はあまり見られないのですが、音韻体系は類似性がとても高いということから注目されています。語を重ねる複数形の表現方法や一部の単語に関してもオーストロネシア語と似ていると指摘されています。また、日本語の起源について、アルタイ語かオーストロネシア語かどちらかというわけではなく、北方からのシベリアの集団と南方からのオーストロネシア集団が縄文時代に日本列島で出会い、混交したからではないかという説も唱えられているようです。言語が混ざり合い、日本語として独自に進化していったのだとすれば、説得力があるかもしれませんね。このような日本列島独自の言語は、一説では石器時代や縄文時代から構築されていたのではないかと言われており、縄文語などと呼ばれて研究されています。縄文語復元のためにこのオーストロネシア語も参考にされているそうです。学会から否定されている押して文字などの存在を除けば、縄文時代当時は文字がなかったと言われています。縄文語が音でしか存在していなかったとすれば、当然、形に残ることもありません。では、どうやって縄文語を復元しているというのでしょうか。例えば、弥生時代には中国語からの借用語があったという観点から見ると、日本語の馬は中国語でまあ、梅はめいと読みます。このように、他の言語からの影響が見られる言葉を削っていき、日本語の原型を探っていくというのです。さらに削っていくだけではなく、そこにオーストロネシア語やモンゴル語など影響を受けたであろう言語の要素も参考にして縄文語の復元を目指しているのだとか。その途方もない研究から導き出された縄文語をいくつかご紹介すると、私はあー、あなたはなー、空はアマ、海はワタ、顔はトゥラ、唇はピル。さらに面白いことに、この縄文語にはアイヌ語、東北の方言に似た言葉が多いそうです。縄文語についてはまた改めて詳しくご紹介できればと思います。人類が地球に誕生してから言語が生まれ、淘汰され、進化を遂げ、現代語に至っているというのは、どの言語においても共通のことですが、何万年も前の日本列島で成立した言葉を、今でも私たちが日本語として話しているのかもしれないと思うと、ロマンがありますね。いかがでしたか？日本語のルーツをめぐる議論は、
この動画内だけでは語りきれません。当チャンネルでは何度か古代イスラエルやシュメールについてご紹介してきましたが、言語においても奇妙な関係性があることはお話ししましたね。また、大陸から人が移動してくる中で駆逐され消滅した言語はあったのか、日本語の地域差についても深く掘り下げていくと面白そうですね。日本語のルーツはどこにあるのか、皆さんはどう思いますか？ご視聴ありがとうございました。